ちょうどいい。俺も先輩に話があったんだ。どうでもいいだろう、中学のことなんて。大事なのは今だろ。今とこれから。昔のことなんて忘れたっていいんだよ。そうでもないよ。背丈ももっと欲しいし、腕も太くしたいんだ。鍛えてるのに全然筋肉つかなくて。まあ俺のフォローがないとこんなもんか。それにしてももう少し空気読めない？